FC 琉球のサポーターの皆さんをお迎えいらっしゃってます。これようこそ会いに来てさあ、それではこれより井桁さんファミリーによるフェアプレー宣言を行います。鳥もつ隊のマスコットキャラクター鳥もっちゃんも一緒に宣言してくれます。琉球サポーターの皆さん、こんにちは。愛の国山梨へようこそ。スポーツの力で差別、暴力のない世界を作り、守っていきましょう。戦士バンフォーレ甲府選手たちの登場です。フォワード35、平尾です。ゴールキーパー17。本日は甲府市早川町3世です。岩原選手です。山ぶどうワイン濃い紫を贈呈いただきます。贈呈者は早川町教育長望月則人様です。甲府市および早川町の3世ということで、一言だけでお礼のご挨拶を申し上げさせていただきたいと思います。FC 琉球選手の皆さん、スタッフの皆さん、サポーターの皆さん、ようこそ山梨県、そして甲府市をご視聴いただきました。心から歓迎いたします。最後の最後まで
皆さん、一緒に応援しましょう。ありがとうございました。声出しの応援はできないわけですけれども、スタジアム一丸となって後押ししていきましょう。守れ甲府、頑張れ。実リーグ第30節ナイトハウススペシャルマッチミスのサポートデー甲府市早川町3区でバンフォーレ甲府対 FC 琉球審判選手の入場です。本日はナイトハウススペシャルマッチです。これビッグインセレモニーを行うのは株式会社ナイトハウス執行役員特権事業部長丹沢博之様と城のホテルエリアチーフマネージャー小林典子様です。それではお願いいたします。キックイン。ホールホーク戦の試合出場により J リーグ通算100試合出場を達成いたしました。ここで記念の花束贈呈を行います。贈呈者は松本選手のご家族の皆様です。それではお願いいたします。ここで記念の花束贈呈を行います。贈呈者は石川選手のご家族です。それではお願いいたします。
さあこれは長谷川へのボールだ。おっと戻したボールが宮崎へ。シュートはどうだ。ここは長谷川のシュート。よくディフェンスも帰りました。決めるかウィリアン・リラ。決めてきた。バンフォーレ甲府2点目。前半28分。そうですね、冷静に逆ついてきましたね。非常に落ち着いてたと思います。宮崎純馬笛なって宮崎、もう気持ちが乗ったようなシュートでしたね。キーパーに呼ばれましたけど、気持ちで押し込んだゴールだと思います。
これより甲府商業高校ソングリーダー部の皆さんによるパフォーマンスをお届けいたします。甲府商業高校ソングリーダー部は先日行われた第46回全国高校総合文化祭において最高賞にあたる功労者特別賞を2年連続で受賞しました。さあ、トータルの皆さん、まもなく後半戦です。さあ、後半戦も熱い手拍子です。逆サイドプレーになっているワンタッチで三平
もう一度石川へ、石川縦に入れたボール、さあ取った、鳥海が行く、ここ石川もよく見てましたね。で鳥海もいやもう上げてくれた人に感謝するしかないです。もう僕はただ当てないだけです。いいゴールパフォーマンスもありましたね。後半のチームの出場となりました。どんな気持ちでピッチに入ったんでしょうか。そうですね。本日の表彰選手はバンフォーレ甲府背番号9リーチ山口選手です。マンオブザマッチの木倉選手やミスの株式会社関東自社社長高木陽様よりミスのコスメティック製品10万円分を贈呈いたします。
勝つっていうところで、点入るまでもすごくいい試合できてますし、前半で3得点取れたってことが、今日の勝利につながったので、なかなか点取れてない選手だったり、いろんな選手が点取れたので、非常にいい形で試合ができたのかなと思います。もうシーズンも終盤に入ってきているので、1試合も負けられない戦いが続くと思うので、本当に今年プレーオフあと1本のところで入れてないことが多いので、あとは勝つだけなので、なかなか1位、2位になるっていうのは難しいので、まずは最低プレーオフに入れるように、また1週間維持していきたいなと思います。PK が獲得したときに自分が蹴るぞっていう強い意志を感じたんですけど、ボールを置いたときどんな気持ちで？今年結構 PK 練習でも蹴ってて、もあって、去年 PK 取って蹴らなくて後悔したので、今日は絶対蹴ろうと自信持ってます。